これ。あ、これね、あっち。みんなコマンタレブー。みきるです。さくやです。原始人です。絶対に笑ってはいけない科学研究所へようこそ。じゃだん。今日はこのスライムを使ってある実験をしてみます。なんとこのスライム作って食べることができます。スライムを食べたことはある？ない。スライムを作ったことは？ない。オッケー。じゃあ今日はその作って食べるその2つをこの作って食べる実験スライムゼリーで実験してみたいと思います。この1袋だけじゃちょっと足りないので、じゃだん、8袋用意しました。これで大量に食べれるスライムゼリーを作ります。それじゃあ早速やってみよう。スプーン、ベースの素、スライムの素、トロトロの素、容器。それじゃあ残りのスライムも作っていこう。この大きい鍋に全部入れていくよ。まずは水を入れます。水は1つあたり 30ml なんで8個分の 240ml を入れます。それじゃあ8個分のベースの素を入れます。袋から出し終わったら水を入れた鍋にさっき言ったベースの素を入れていくよ。おお、もう色が変わったね。次はトロトロの素を入れるよ。トロトロー。たけるくん、どんな匂い？実験っぽい匂いがするね。スライムの素を入れるよ。すごいソーダの匂いするね。そうだね。おお、青になった。あ、なんかすごいプルプルしてきた。さっきまでと違ってすごいスライムみたいになってきたね。100回以上混ぜるって書いてあるよ。100回以上？100回以上混ぜるよ。もう一回見て。伸びた。これまだ50回だからね。あと50回。あと50回。完成。すごい。早く食べたい。それじゃあ食べたい気持ちもあるけど、まずはスライムとして遊んでみるよ。おお、すごいね。本当にスライムだね。めっちゃソーダの匂い。スライムよりもすごいネバネバしてるね。おお、すごい粘り気があるね。気持ちいい。それじゃあ今度は食べてみるよ。それじゃあいただきます。いただきます。あ、しっかりソーダの味がするね。味はソーダ味そのもので、さっき遊んでみてすごいスライムだったじゃん。食べたらちゃんとソーダの味もするっていう、不思議だね。
2人に楽しんでもらえてよかった。あ、しまった。ここは絶対に笑ってはいけない科学研究所。なんとかして2人を笑わせないと。こんなにもあるし、せっかくだから寒い冬にぴったしのホットスライムでも作ろうかな。ちょっと作ってくるね。それじゃあレンジに入れて温めます。わお、ホットスライム完成。レンジでね、爆発した。それじゃあ早速食べてみます。熱い熱い。これ取れねえ熱いすごい熱い。熱気がすごいよこれ。熱いしかも落ちない取れない。熱い。おお、スライムのパック。全然笑ってない。もっと頑張んないと。I have a slime. I have a slime. 鼻水が。涙が止まらない。ネバネバする涙が止まらない。何して面白い？全然笑えないけど、私たち笑ってない。私たちを笑わせられなかったから、原人さんは罰ゲーム。やだー。罰ゲームは巨大風船割りをしてもらいます。今日はこの作って食べれる実験スライムゼリーを使って絶対に笑ってはいけない科学研究所ごっこをして遊んだよ。バンみんなも遊んでみてね。バイバーイ。